リーさんは地声低いと思いますけど、声がすごく出てて、声域広いからかなり高い音が出てる感ある風に聞こえますよね。高い音出てる感あるように聞こえるんだね。ああ。わかんない。僕が。よくわかんない。これでソロ音です。社長ソロ音今出してください。余裕で出されますからね、社長。僕がその音を顔真っ赤にして出してるのを社長は余裕でその音出してきますからね。だからこのぐらい違うんですよ。完成点の位置も違うし、音の喋り声の高さも違うし、それが例えば社長先生が曲出したって言って、それ僕が同じキーで歌ったら頭おかしいじゃないですか。アップアップしちゃってさ、アップアップしちゃって。下手っていうかもうなんか形にならなくなっちゃう、ね。形にならないですよ、そんな。で逆にその低い、高低音を響かせる曲を俺が歌えたのか。そう。おー、出ません、みたいな。ガボガボして終わりみたいな。ただ下手くそだやん、感じになっちゃう。そりゃそうやん。だからこのぐらい違うんですよ、人間って。同じ男でも。だから、人それぞれキーが一緒なわけがないんですよ。そうなんです。はい。低い声も出ないし、高い声も出ない。それは多分高い声出ますよ。低い声は、低い声っていうのは、限界ありますけど、高い声っていうのは伸ばせてないだけですから、ちゃんと。うん、身長と地声の音域って関係してきますか？多少あると思う。ただ本当に海外のね、歌手とかだって、190ぐらいでテノールの人っていますから、ね。います。だからまあ、なんとも、でも、生まれ持った声帯ですよね。まあ、割合としては、背高い人の方が声が低い。割合としてはですよ。っていう感じですかね。背低い人の方が声が高い。声帯も小さいから声が高いっていう。でも背大きくても声帯が小さい人もいるし、いる逆もあるし、ね、あります。はいはいはい。それ全然あります。割合の問題です。カラオケの時キーを変えると、なんで変えるのつまんなーってたまに言う人がいるんですが、逆に元気で歌って喉を壊す方が怖くてできない。その考え方正解です。そんなこと言う人とはカラオケ一緒に行かなくていいです。つまんないって言う人は、じゃあ他に、まあ、お前はそれ以外のことで楽しみを見つけろって言ってやってください。まあ、そこは楽しむと思います。まず歌のこととか声のことをちゃんと分かってない。別にそれはダメとかじゃなくて、分かってない人がそれを言ってるわけで、っていうことですよね、一つは。カラオケはね、まあそうやってノリでそういうことも言うこともありますしね。まあそうです。楽しい。カラオケなんですもん、だって。本心じゃないかもしれない、それは。うん、でもなんか、それって言われると辛いね。うん。まあ、辛いね。ちゃんとね。俺はそれで悩んだことないけどさ、声高いから、逆考えたらさ、辛いよね。そうですよね。もっと低くしなきゃいけないって言ったら、おーって歌うの辛っ。そうですよ。俺こんな声ちゃうねん。そうそうそう。だから、例えばそれは、プロとしてそれを CD にして人に売るってなるときはちゃんと下げないと商品にならないですからね。ただカラオケでわーってみんなで楽しく歌うんだったら別に無理してね、歌ってやってもいいと思います。そっちの方が盛り上がるからそれでもいいんじゃないですか。楽しければ。なんかその、出ないところをさ、頑張って出してるっていうのもさ、なんかちょっと、テンション上がる。テンションがね。じゃん、なんかふざけてる感じ。カラオケはね。ふざけてる感じ。ふざけてる感じ。それはそれで、そういう時にはそれでいいんじゃないですか。それはそれでいいです。はい。二人ともロングトーンを伸ばしたときビブラートがかかっているのですが、ビブラートなしでは伸ばすことができますか？できますよ。俺あんまり得意じゃない。壊しちゃう。ちょっとかかった。ちょっとかかった。ただ、ビブラートないとやっぱ本当痛いんで、壊しちゃうからあんまりやりたくないです。だからビブラートっていうのは必要なんですよ。太るといい声になるとアナウンサーに聞いたのですが、声楽的にはどうなのでしょうか？筋トレや脂肪をつけるといい声になるんでしょうか？それもいっぱいこれ動画に出してますよ、結構。ね、太るといい声なのかどうなのかってあんまり視聴回数多くないですけどね、あれ。あんまり需要がなかったんですよ、あれ。でも僕出してますよ。基本的には関係ないと。筋肉は関係あるかもしれないけど、その脂肪がね、共鳴するわけじゃないし、脂肪がいくらあったところで、それが歌に繋がることは僕はないと思ってます。ちなみにですよ。ちなみに僕は4ヶ月前、体重が今より11キロ痩せてたんですね。うんうんうん、で、4回数で僕11キロ太ったんですけども、うん、筋トレしてるんでね、11キロ太りましたけど、声全く変わってないです。それがもう答えじゃないですか。うん、全然関係ないです。